2週間ぶりにお買い物行ってきました。はい、たくさん買ってきましたよ。それではお買い物チャレンジ始まります。改めまして皆さんこんにちは。お元気ですか？ゆうなデリーです。はい、2週間分のお買い物買い出しですね。行ってきました。こんな感じです。じゃじゃじゃん。今日はね、ちょっとね、たくさん何個かね、皆さんにお知らせしたいことがありまして、先に話しちゃいますね。まずはですね、私、このずっと約2年ぐらいですね、このテキサスに引っ越してきまして、専業主婦をずっとやってきたんですけれども、今回ですね、お仕事がやっと見つかりました。イエーイということで、今までね、専業主婦でこうやってYouTube 作りながら皆さんにね、こんな感じでアメリカ生活を過ごしてますっていうようなビデオを作ってきたんですけれども、今回からはね、一応専業という形ではなくって主婦ということで、アメリカの方で主婦業を頑張っている YouTuber として、これからもね、ビデオの方を作っていきたいと思います。ただね、やっぱり忙しくなってくると思いますので、若干ね、作るスピードの方も遅れてくるのかなと思いますけど、 YouTube 自体がすごい面白くなってきてますので、これからも頑張っていきたいと思います。なので、もしよかったらコメントの方を、書いてくだされば、あとお返事しますので、お友達になってくださいねということで、何の仕事をしているかはね、ちょっとね、今のところお話できないんですけれども、一応ね、パートタイムということで、お昼間に、仕事をして、もしあと々子供が学校が始まったら、一番下の子が3時半ぐらいに帰ってきますので、その時間には家に帰ってこれるようにっていう形で、こんな感じでパートタイムのを始めていきますね。はい、っていうことが1点と、もう1個ね、夏休み、今学校ね、夏休みなんですけれども、子どもたちがね、主人の実家の方に2週間ほど、行くことになって、今ね、実家に行ってるんですよ。なので、この2週間を私だけ、私と主人ですね、なりますので、食べ物の方はね、少なくなるかなと思ったんですけど、実際買ってみたらあんま買わなかったかな、こんな感じで、たくさん買ってきてますね。今のうちにね、ストックしとこうと思って、普段は買わないものも買ってみました。あとはですね、ということなので、ちょっとね、静かで、今、私一人なんですけれども、人になってますね。あと、実家に帰ったりとか、あと、仕事始めたりとして、夕食の方を、作り置きっていう形で、作ってまして、写真がね、撮れない日がね、何回かあったんですよ。なので、前回の動画でも上げてると思うんですけれども、それの方にね、最後の方に載せてる写真がね、若干抜けてるのがね、多々ありますけれども、なるだけね、主人にも頼んで、夕飯の、食べた時の、写真を撮ってもらうようにしたいと思いますね。今、仕事を始めたばっかりで、今トレーニングっていう形になりますので、まちまちなんですよ、時間が。なので、学校が休みなんで、今ちょうどいい時期に始めれることができてよかったんですけれども、そんな感じでね、写真が抜けてますけれども、なるだけ撮るようにやっていきますね。はい、そういうことです。あとはですね、そんな感じですかね。はい、それではいつも通りの順番でやっていきたいと思います。行ってきたお店の方は4軒ですね。いつもと同じになっています。香港マーケット、ダラーツリー、サムズクラブとウォルマート、この4軒にいつも行ってきてますね。2週間分のお買い物リストの方の作り方も動画上げてますけれども、頑張って、やっていて、買い忘れがないようにというふうに頑張ってやってます。それからですね、本日の円相場いきましょうか。円相場の方なんですけれども、1ドルの方が 107.09 ということで、107円として換算し、108円かな、108円として考えてみてくださいね。若干安くなってきてるかなっていう感じです。なので、いい感じではありますね。あとギフトカードの方は、13ドル
07円の方が残ってますので、それの方もこの200ドルの換算にしていきます。初めて見る方のために言っときますけれども、前まではね、2週間に1回お買い物行ってたんですよ、買い出しの方に。っていうのがだんだんね、慣れてきたっていうか、何が欲しいのか分かってきてますので、2週間に1回買い物してみたらかなり良かったんですよね。で、主人のお給与の方が2週間に1回の、感覚でお給料が振り込まれてまして、一応予算の方を200ドルということで、1週間分のお買い物は100ドルという形で、使える予算の方が決まってますので、その予算内に抑えるようにチャレンジしていくという形で、一応ショーの方を作っていますのでご了承ください。私のグローシュリーズお買い物ですね、食材の買い出しの方には、普段使いのですねティッシュペーパーとかシャンプーとかそういうね日用品の方も入ってきますので、かなり自分的には辛いですね。あとランチの方も写真には載せてないんですけども、ランチでもあと朝食の方もどんどん載せて、この予算内で作っていますということですかね。はい、それでは2週間分のねメニューの方を見てみましょうか。せーの。はい、こんな感じです。子供たちがいないので自分好みの食事ができるかなと思ってシーフードの方もちょっと入れてみました。こんな感じでね作っていきたいと思います。あとね、作り置くって感じで、後でまた話していきますけど、コンテナの方に入れて、それを冷凍して、主人が職場に持っていけるようにという形で、私がここにいなくてもね、勝手に取って持っていけれるようにという風な感じで、メニューの方を作っていきます。そのランチメニューのアイデアの方も前回の動画で上げてるんですけど、そろそろねアップグレードが必要かな。いろんなものを作ってますね、主人用に。子供用はねもうほとんどサンドイッチとかを作ってたんですけれども、それもね動画上げてるんですけれども、あとまたね主人のランチのねアイデアの方も、アメリカのねお弁当ってすごい簡単なんですよ。なんで日本のねキャラ弁とか作られている素晴らしいお母さんたちと比べるとちょっと音ってなんか恥ずかしいんですけども、一応こんな感じで作れるよってことで、動画の方を上げていきたいと思います。ちょっと喋りすぎですね。どんどん行きましょうか。それではまずはですね、香港マーケット、アジア食料品店ですね。うちの近所にある、日用品アジア食料品店なんですけども、若干ね香港マーケットっていうぐらいで中国の方がされてるオーナーさんがねされてると思うんですよ。なのであまりね日本物がね売ってなかったりもするんですけれども、Amazon の方と加えながらいろいろ考えて買っていってますね。そんな感じです。いつも買ってます。日本米とか、あと豆腐とかですね、あとパン粉、これコリアンさんですけれども、このパン粉がね一番私的には合ってるかなっていう感じですね。そちらの方を買っていってまして、前のね食材保存方法だったかな、どうやって使ってるかな、なんかね動画上げてるんですけど、こっちで余り物のパンの耳とかを、フードプロセッサーでかけて、それとも混ぜ合わせながら使ってますね。あと鷹の爪をねシュリンプのねパスタが食べたいなって、ピリッとした感じ、アラビアータみたいな感じで作りたいなと思って、その乾燥のね鷹の爪買ってます。あとはガーリックはやっぱりここが一番安いですね。あとはねダラチュリですね。ダラチュリの方はこのコンテナね一番安いなんですけど、一応ねこのセパレートちょっとね破ってみようか。こうやって分かれているのでこんな感じですね。これでご飯とおかずが分けれるようにして冷凍していきたいと思いますので、この分をね4つ買ってきました。今まで持ってるのがね4つぐらいあったので、2週間分のやつをバッと作って冷凍しちゃおうかななんて思ってます。あとサンドイッチ、主人もね自分でねサンドイッチ作って持っていくよなんて言ってたので、本当にやるかどうかわかんないんですけど、一応ねそれ用のパックも買ってきました。あとはマウスウォッシュですね。ストックの方がなくなってたのでその分は買い足し、子供用のねマウスウォッシュと、あとフロス、これもね子供用で
使ってるんですけれども、そこの分も買ってきました。あとサムズクラブですね。サムズクラブのいつもの通りと若干ちょっと違うのも買ってきてますけれども、ナテラはいつものをね買って、まだ残ってはいたんですけど、今のうち買いだめしちゃおうと思って、子供いないから食べないんですけど買ってます。あとベーコン、このねベーコンは本当にね優秀。これがないと結構私には困るかも。本当にねリアルベーコンって感じで、日持ちもすごいするんですけれども、ちょっとサラダに加えたりとか、ベシャメルソースに加えたりとか、スープに加えたり、本当に使い勝手便利ですね。でこれで10ドルぐらいなので、いろんなそれでも2ヶ月ぐらいは持つ、2、3ヶ月ぐらい持つんですよね。使う頻度によって違いますけど、こんな感じで買っていってます。あとパスタ、スパゲティですね。あとビネガーとかピーナッツバターとか、これ主人がね野菜つけながら野菜につけながら食べたりしてますので、その分で買ってきたのと、シナモンシュガーとかを作るのにシナモンのやつがなくなったので買ってきたのと、ホールのブラックペッパー、グランなくなってきたので、それも買ってきてます。あとはねラーメンヌードル、いつもはね四角いやつ買ってるんですけども、子供もいないしちょっとしたスナックにいいかなと思って、お湯注ぐだけで食べれるから便利かなと思って買ってきてますあとね、これがゴールドポテトって言われてる、皮がね薄いんですよ。なのでこのままねなんで煮物とかに使ったら美味しいんで買ってきてますね。あと玉ねぎ、紫玉ねぎをね買うことが多いんですけど、今回ねこのね普通のイエローオニオンってやつを買ってみました。これでね6パウンド、いい感じですね。これが多分2週間内で使い切る形かなっていう感じでやってますね。はい、あとティッシュペーパーねなくなりそうなので買ってきました。まだ若干あったんですけどね、今のうち買いだめしようと思って買ってきました。あとはいつもの通りのコーヒーとかね、バターとか卵とか買ってますね。お肉の方は若干残りがあったのと、それを使うっていうポークの方があったので使うのと、あとはシーフードの方がねウォルマートの方が安いっていうことが分かってるので、そちらの方を買ってきてます。あとね量もね子供がいないんで、あんまりその量的にもいらないかなっていう感じで、ウォルマートでシーフードの方を買ってます。それでは、ウォルマート行きましょうか。じゃんじゃんじゃん。はい、こんな感じでね、タラピア、いつももうちょっと大きいパックのやつ買ってくるんですけど、今回は主人と私だけなので、グリルのね、なんだお魚のやつを買ってきてますね。これで食べていこうという感じと、あとはねシュリンプ、一番下の子とかね、長男はあんまり好きじゃないんですよね。なのであんまり買うことはなかったんですけど、今回は私と旦那だけ、主人だけなので、これでパスタアラビアータみたいな形でちょっと辛めにして、作っていきたいと思います。あとはツナですね。ツナディップの方を主人なんていうんだ、ツナ缶のやつなんですけど、これね水のウォーターインウォーターのやつね、油じゃない方のやつを買ってきてまして、これでねサンドイッチとかも作ってもらったりとか、あとクラッカーのディップにねディップとして使っていくと思います。買ってきてって言われたので買ってますはい、缶の方はウォシチャーソースとマスタード、こんな感じですね。いつものやつとラディッシュ、これはねスイートラディッシュって言って、ピクルスありますよね。あれをね細かく切ったやつに若干ねこう味付けが違うんですよ、スイート。これをねツナのこれとね混ぜてねディップを作るみたいですね。主人の方がこれは作り方分かります。私はあんまり上手じゃないかな。あとマヨネーズ入れてやるみたいです。あとねココナッツオイルの方もなんだオートミールのなんていうのグラノーラバーみたいなのを作りたくって、そのレシピにこれとこのライスクリスピーと、あとそのオートミールを使ったやつで作っていくんですけれども、それをねスナックとしてタレをね作って冷凍しちゃおうかななんて思って買ってきました。またそれのねレシピの方も美味しかったら載せていきたいと思います。カーシュアソルトっていうソルトの中でね普通のテーブルソルトとかでは違って若干クリスタルな感じの、お塩なんですけど、こっちの方がね甘みがあって美味しいんですよ。なのでこれを買ってきてますね、詰め替え用で。はい、こんな感じです。あとチップスとサンドイッチ用の、ブレッドと野菜だしね、こ
ちらの方買ってます。ドライカレーを作りたくて、その夏カレーのやつにズッキーニの方も買ってきて、それもこれから作って冷凍しちゃいたいと思います。冷凍するにあたってあんま喋りすぎてるね、いいかな、冷凍するにあたってね、じゃがいもって結構冷凍するとね、こう水分がちょっとスポンジみたいな感じになって気持ち悪いんですよね。なのでそれを入れずに作れるかなと思って、夏野菜のカレーを作っていきたいと思います。あとブロッコリーはね、冷凍しても全然問題ないので、そちらの方も買ってきてます。はい、こんな感じですね。お、カメがいる。どこだ。じゃあ、いつもね、このねお買い物チャレンジ私ね、要件をまとめるのが下手みたいでいつも喋りすぎちゃうんですけれども、もしねコメントを書いてくださったらコミュニケーション取れるかなと思って、一番私の現状が分かりやすいという感じのビデオを作りたいと思って、これをずっと続けていってます。はいそれでは行きましょうか。香港マーケットの方が17ドル15セント、ダラーチュリーの方が5ドル40セント、サムズクラブの方が144.38ですね。あとウォールマートの方が46ドル9セントということで、トータルの方が213.02ということで、若干オーバーしてるんですけど、覚えてますか？私はデジタルクーポンでずっとギフトカードの方をもらってますということで、ギフトカードの前回の残りが 13.07セントがありますので、一応達成ということでギリギリですね。よかった。はい、達成しました。イエーイはい、そうですね、達成したということで、現在のね、状況をちょっとお知らせして、デジタルクーポンの方ですね、フィッチリワードっていうのが、1万ポイント貯まりましたので、これでまた10ドルのね、ギフトカードをいただきました。イエーイ。はい、ということで、それを使って残り468ポイントという形になりますね。あと、ショップキックの方が3540ポイント貯まってますので、今半分ちょっと貯まって、次のね、25ドルがもうちょっとでもらえる形なので、本当ね、このデジタルクーポンおすすめですよ。これのね、デジタルクーポンのまとめっていう形で、これアメリカに住んでる方は限定になっちゃうんですけど、このポイントを集めるとギフトカードはもらえます。なので、とってもお得なので、これをね活用してすごく助かってますね。あと、もしもねウェルカムポイント、もし私のナンバーを使うとウェルカムポイントがもっとねもらえるみたいなんですけど、それをね概要欄の方に載せてますので、もし興味のある使ってみようかなと思っている方はそちらの方を使ってみてください。ポイントがもらえますよ。はい、次はですね、iPod の方が 11.56 で若干、もうね、これ本当50セントとか10セント単位でちょこちょこ集めていくっていうことになりますので、これに20ドル集まらないとリギフトカードはもらえないんですよ。ということで、若干ちょこちょこと集めているという形ですね。NCP の方はですね、ポイントはどんどん溜まってるんですけれども、まだね、商品自体をもらってないので、皆さんにご紹介できない状態ではありますけれども、もらいしたい、こんなのもらえたよという形で皆さんにね紹介していきたいと思います。はい、こんな感じで以上になります。ではまた来週次回ですね。来週じゃないよ、2週間に1回だからね。次回お会いしましょう。バイバーイ。Why do I feel like I linger between the words to say the words to remember. Now we're here to take control over your body and over your soul. We're gonna take back everything and lose it all, lose it all.